いい？ごめんね。でもこれからは絶対あんなことしないでね。それじゃあ気を取り直してショッピングに行きましょう。
ねえ、今日はどこに行こっか。私、ちっちゃい動物って大好き。さ、行きましょう。トキシミ、ペットって飼いたいと思う？やっぱりそう思うよね。もう前にも増してペット飼いたくなってきちゃったよ。そうだ、ちょっと時間もあるし、どこかで軽く食べていきましょう。クリスマスとかお正月とか楽しい行事が続くけど、その分慌ただしいよね。一緒にいたいんだけどね。今日はすっごく楽しかったよ。その一緒に帰らない？よかった。よかった、約束通りに会えて。私、この映画のことはよく知らないんだけど、これってラブストーリーなのよね。私、恋愛物語って好きなの。ちょっと楽しみだな。しておいて。今日はこれで帰るわ。あ、泉です。今日はごめんなさい。心配しないでね。それじゃあ、また。
んだね。もう尊敬しちゃうな。私も勉強頑張らなきゃ。何でもないわ。放っておいてくださる？